今週の経済カレンダーを見ていて皆さんに少しお話をしたいと思いました。今週末は、家から離れているのでビデオとかカメラとかがないのでこちらからお話をしていきたいと思います。まずは、相場を、この数時間ぐらい前、スノーボードしてた時一応ビデオアップしたんですけど5時間ぐらい前にアップしてから相場が少しだけ今週末下がり始めています。僕がビデオアップした時は 0.05% ぐらいかな。ウィーケンドダウとウィーケンドダックスが、上がっていました。で、そこから今見てると逆に 0.05% ぐらい両方とも下がってます。小さな動きだけど、一応相場が少しだけウィーケンド指数が下がってます。で、ビットコインとイタリアも確か 1% ぐらいかな、下がっています。で、今週末やっぱりほとんどの相場は閉まってるけど、このウィーケンド指数と仮想通貨はいつも見ています。特に仮想通貨は週末の間にボラティリティが多分一番高い指数なので、いつも週末は見るつもりだと思います。今なぜ下がってるかというと、一応ウクライナの方に対してニュースが少しだけありました。ロシアの方で、このハイパーソニックミサイルっていう新しい技術を使って、これからウクライナに対して、フュールセルストレージ、そちらの方に攻撃が、一応燃料ストレージ、在庫センターに攻撃があったというニュースが今週末ありました。びっくりしてるんですけど、それであんまり相場が下がっていないということは少し織り込みされていたみたいかなと思います。あとは、今週の経済カレンダーを見ていて、特に相場が大きく動くか動かないか、見ていると、特に月曜日には、日本時間の夜の9時に、FRB の理事、ボスティックさんがスピーチをします。多分それほどでかい影響はないと思う。月曜日に朝の10時に中国のプライムレート、ここは中央銀行のレート、1年と5年のレートが発表されます。これ今まで中国はかなりと金融緩和をしてきたので、もしかしてそこでレートを下げる可能性もあるかもです。それとラガルド総裁も、月曜日に、スピーチをします。火曜日になると、from what I can see here、特にパウエルさんが朝の1時、日本時間でスピーチをします。はい。なので、これが多分大きくと相場に一番大きく動かすような今週なニュースかもしれません。それと、ラガルド総裁がまた、10時15分に、火曜日にもまたスピーチをします。なので、ラガルドさんは実は、月曜日と火曜日、2日連続ですね。で、実は、パウエルさんも2回スピーチをすると思います。パウエルさんも確か、I think also 水曜日にもスピーチする。なので、ECB の総裁と FRB の総裁が2人とも2回スピーチをするので、これからの多分一番気になるのが、パウエルの、残高FRB の残高、この QT ですね、Quantitative Tightening。今、約9兆ドルのこの、FRB の残高バランスシートをどのタイミングで縮小し始めるのか、それとどれぐらい早く縮小し始めるのか、今のところ相場が織り込んでいるのは6月ぐらい。なので、そこに対して彼が何か新しいことを言うかどうかが気になるかなと思います。あとは水曜日を見ていると、ECB のレイン理事とアメリカの FRB のデイリー理事、理事のスピーチ、特に ECB と FRB のメンバー、アメリカとヨーロッパの中央銀行のメンバーが何人か今週はスピーチをします。あとは今週は PMI かな、購買経済担当指数というのが、オーストラリア、アメリカ、ヨーロッパ、イギリスの方で発表されます。これは毎月発表されるんですけど、日本のですね、発表されます。製造と非製造両方ともの発表です。なので特にこちらの方で、日本の方が少し気になります。日本のコンポジットというのはやっぱり非製造とサービス両方とも、今はまだ50以下なんですね。なのでこれが50以下ということはここがまだ日本の方では経済が縮小している意味なので、そちらが日本の方で発表されるのが確か今カレンダーを見ていると木曜日の朝9時半ですね。はい。なのでそこも見ましょう。特に木曜日の朝8時50分にも、日銀の、一応、前回の決定会合の議事要旨も発表されます。特に大きなイベントは僕から見るとあまりなさそう。購買経済単調指数、それと、FRB と ECB のいくつかのニュースなので、相場を大きく動かすニュースはあまりないと思う。なので、今、SP500 が200日同平均をタッチしていて、もしかしてちょっとだけ抵抗レベルかも思いますけど、あんまりでかいイベントがなく、特に金曜日、木曜日は先週大きくと反発したので、
僕から見ると多分相場は、特に株式数はリスクオン。これからの1週間は、回復し続けるのかなと考えています。